詩編第百二十七辺都のぼりの歌ソロモンによる主が家を建てるのでなければ建てる者の働きはなしい主が町を守るのでなければ守る者の見張りはなしいあなた方が早く起きるのも遅く休むのも深紅の糧を食べるのも それは虚しい。主はその愛する者には眠っている間にこのように備えてくださる。見よ、子供たちは主の賜物、胎の、実は報酬である。若い時の子らはまさに有志の手にある矢のようだ。幸いなことよ、矢筒をその矢で満たしている人は、彼らは門で敵と語るときにも恥を見ることがない。